さて FPS1 ディアブロと呼ばれるハクスラシューター最新作が PC のほか家庭用版各種で発売とのことで、今回はボーダーランズ4の紹介を行います。こちら待望です。世の一番人気ジャンルとディアブロ系戦利品が合わさったということで、面白くないわけがなく、無限に遊べるシューティングゲームです。発売初日パフォーマンスの問題でやや炎上気味ですが、今作の特徴はズバリ何なのか、初心者の人は過去作から遊んだ方が良いのか、など、順を追ってお伝えします。まず、ボーダーランズ自体の大きな特徴として、多くの武器が登場することを謳ってる点にあります。ボーダーランズ3では10億で、今作4は数十億から300億まであると、ばらつきはあるものの、メディアごとに発表がなされています。なぜそんなにあるのかですが、それは銃のパーツの組み合わせによるものです。拳銃一つとっても、弾を込める弾倉や、覗き見るスコープ、銃を撃つ先端のマズル、持つ部分のグリップ、それとメインのボディといった多彩な部品が組み合わさって作られており、本作はそこに目をつけ、あらゆる拳銃のパーツがランダムで組み合わさる仕組みを実現しました。拳銃の数が多いほど組み合わせパターンは増え、それだけでも億種類になります。しかもボーダーランズの世界の銃はファンタジーなので、極物の性能だらけです。それがランダムで組み合わさるわけですが、へんてこな銃も出来上がり、これこそが面白いわけです。8点バーストのスナイパーライフルで火力が高すぎだが、一瞬で弾が空っぽになるとか、全くまっすぐ弾が飛んでくれないショットガンとかが生まれます。一番レアリティの低い武器ですらとんでもない銃が生まれるため、強さに関係なく拾いまくって使うのが楽しみ方の一つのポイントです。コモン武器を拾うとか敵を倒すといった実績も達成できます。ただ完全にランダムではなく、ある程度はゲームになるように制御はなされています。過去作ではどんな組み合わせにもなるランダマイズモッドもありますが、弾が発射できない銃ができてしまうこともありました。そして今作はその制限を緩め、種類もさらに増やし、より多くの組み合わせを可能にしたことで、前作よりも銃の数が増えたと謳っています。ボーダーランズはクラフトなしなので、確率的に理想の銃入手は不可能に近いです。まずはほぼ固定パーツのレジェンダリー銃で、より良い性能のものを探すことになります。もしくはボーダーランズ2までにあったレジェンダリーよりも上のパールセントレアリティが今作復活するので、それを狙って掘るかとなります。パールセントは今後のアップデートで追加されます。最上位を狙うさなか通常のエピック武器でより良い性能のものを見つける楽しみも生まれます。次にボーダーランズ4の特徴ですが、一番はオープンワールド化です。今までも広いワールドで十二分でしたが、シームレスに繋がりました。それによりフィールド内でのランダムイベントも発生し、強めのボスが登場することもあります。それからアクション性が今までよりも増しました。二段ジャンプと空中で一定時間ゆっくり浮くことができ、グラップリングで高い場所に飛べます。今までは物陰に隠れ移動しつつ、時にはスライディングを混ぜていた程度でしたが、これからは空中を生かした戦闘が可能になりました。ここでボーダーランズは今まであまり遊んだことがなく、4から遊んだ方が良いのかどうかですが、世の流行に乗ることにこだわらないのであれば、どれから遊んでも良いです。このシリーズはほぼ全て同じゲーム性です。安定この上ありません。シリーズを重ねるにつれ、美術面がより詳細に、アクション性も3から増えてきていますが、基本は打ってレベルを上げ育成し、より良い装備を集め、独自の最強キャラを作る部分を楽しむ点にあります。加えて過去作は全部入りが超安売りされることがあるため、まずはそちらでお試しで遊ぶのも大いにありです。何よりもボリュームがとんでもありません。DLC 兼ねて遊ぶと終わらないです。1キャラ使うだけでもそうなので、何キャラ分ともなるとなおさらです。ということから本作は最終装備を集める段階に到達することも大半の人が難しく、キャラ育成の過程を楽しむ作品だとも言えます。クリア後に新たなスキルツリーが開放されたりと、とことんやり込める仕組みになっています。その上過去作と同じならば DLC でレベルキャップの引き上げが行われるため、今まで一番強かった武器も弱くなります。そもそも最上位パールセントもまだ未実装です。当面は育成しつつ面白性能銃を見つけるのが主な遊び方になります。DLC 追加キャラ2体も今後予定されています。今回序盤何時間かプレイしてみましたが、今までのボーダーランズそのものでした。初めての人でも安心して遊べます。ただし Steam では発売初日の問題が発生しています。長く遊び続けるほどやたら動作が重たくなります。致命的なのが UI を開くたびに何秒か画面が止まってしまう点です。インベントリとかを開く部分ならまだ
我慢できますが、武器切り替え UI を表示するだけでも止まってしまいます。戦闘中でゲームは動いているのに画面が動かないため、ストレスにつながります。この問題は発売前にゲームメディアから声が上がっていたようで、Day 1パッチもあるとも聞きましたが、この動画作成時にはまだ解決していません。現状、レビュー総数は8000件で 60% に好評の賛否両論状態であり、今までのボーダーランズでもここまでの現象はなかったため、何か違う部分に問題はあるのかもしれません。早い修正を期待しております。他にボーダーランズはサブクエストが多いのも特徴で、すべて話がしっかりと作られています。序盤のエリアでおおむねこなすだけでも4時間近くかかりました。今作もそうだかはわかりませんが、敵レベルは固定のため、サブクエストはメインストーリーを遊ぶがてらこなした方が歯応えある楽しみを得られます。あるいはクリア後はこちらの強さに応じて敵レベルが変動するエンドゲームが用意されています。そこでサブをこなすのもありです。とはいえ、このゲームは探索要素もあるのも特徴で、今作はこなすことでより有利に戦闘が運べる仕組みがあります。例えば今まではお金で弾倉の総数やバックパック容量を増やしましたが、今作はそこらを調べることで特定の通貨を得て弾倉容量など増やせます。つまりサブクエストをこなすと探索にもつながるため、間接的により強くなります。何を優先するか、プレイヤーの選択次第です。以上、ボーダーランズ4は FPS という狙って撃つ唯一無二の面白さと、クラフトなしの現物ドロップのみでとことんアイテム掘りをしたい方にはズバリな作品であり、おなじみのゲーム性そのままのため、初めての方もシリーズファンも安心して楽しめる作品と言えます。一人のキャラでもスキルツリーにより育て方は無数にあり、そこに300億の装備が組み合わさるため、これぞ構成の幅は無限大です。独自の最強キャラ作りを行ってみたい方は購入してみてはいかがでしょうか。発売日は2025年9月12日で、定価は9460円です。対応プラットフォームは PC のほか Switch 2、PS5、Xbox となっています。今後の DLC を兼ねた全部入りは16,500円というお値段ですが、面白さで言えば納得の価格です。私は漏れなく買いました。あとはパフォーマンスの問題解決次第となります。というわけで一体どんなゲームシステムなのか、実際にプレイした様子をギュッとまとめたので、どうぞご覧ください。さあ、まずはキャラクター選択。4人いますね。後に2人追加とのことですが、一番右はハーロー。ガジェット系かな。右から2番目、ラファ。エクソソルジャー。近接系かな。で、アーモン。こいつはキャノンとか、でかい武器扱いそうですね。で、一番のメインかな。ベックス。魔女ですね。なぜか精霊の力に目覚めた。というわけで今回このキャラでいきましょうか。このキャラの特徴、エレメンタルの相性、キネティック。キネティックっていうのは物理的な銃ですよね。あるいは全てって書いてあるな。なんでもいいのか。で、フェーズコベナント。現在装備している銃のエレメンタルタイプに同調する。全てのアクションすぎると、近接攻撃ダメージはそのタイプに変換される。じゃあより敵の弱点を狙いやすくなったんですね。敵のタイプに応じて武器を持ち帰れば。さあ、ここからではですね、今作もゲームパッドとマウスキーボード、両方同時に動かせますと。よし、では始めていきましょう。おお、ボーダーランズだ。まずは下が。よいしょ。これセーブポイントですね。もしくは吹きポイント。さする敵かな。よし、行くぞ。あら。これは単発の。一応フルオートですね。2点バーストフルオートかな。ダメージ漏れまくってるけど。危ない危ない。さあ、頭を狙っていこう。しゃがみは弾切れた。ああ、助けて。あなたは蘇生中。よかった。近接はこれか。ここら辺を開いて弾回収していこう。リペアキット。左で使える？使いましたね。コンソがどうかな。開けた瞬間に全部回収してくれんのかな。そんなことない。近寄れば OK だ。A でジャンプ。詳細を確認。今作は2段ジャンプが可能になったときましたが、できますね、初めから。あとスライディングかな。これスライディングか。あれ敵でしたね。で、銃は矢印キー下でモード切り替えできますね。今サブマシンガンモード。オートマチックになったのかな。で、さらにもう一回下を押せばピストルモードに戻ると。これはボーダーランド3からでしたっけ。リロード中も表示されるのにね、画面右下 UI。
こうやって、リロード中、約2秒かな。この銃はね。さあ、ロッカーありますね。全部開けていこう。使えるものがないか見てみろよ。中には銃があるかもしれない。お、新たな武器、ピストル。こっちはこっちもピストルか。まあ、とりあえず両方持ってきましょう。現状は2つまでかな。切り替えできるのは。Y で切り替え。マウスキーボードの場合は1234だね。で、今拾った銃見てみましょうか。これはレアリティちょっと高いですね。ラーキング区間。調べることで、この銃がどういうパーツで構成されているか見ることができますね。メーカーのパーツ。現状パーツほとんどなし。カスタマイズできる？お、この1個の銃に対しても、なんかいろいろ変えられるの。ああ、すごいね。カラーリング。めちゃめちゃ変えられる。UI 今までと結構変えてきましたね、今作は。で、今んとこやっぱりこの銃は、パーツがほとんどついてないっぽいね。ジェイコブス。クリティカルヒットが出ると、投射物が長弾。で、近くの敵に向かって飛んでいく。こういうバラバラのパーツがいっぱい組み合わさってね。で、それが何百億というね、銃になります。リボルバー系ですね。ウエスタンリボルバー。なんか速さいるぞ。しかし隠れながら撃ちましょう。本作はどうだ？リーンとか特にやっぱりないかな。ボーダーランズありませんね。横に動きながらやりましょう。ガンガン近づいて。うら、回り込むの有効ですね。完全に今敵は後ろを向いていた。で、ボーダーランズは会話がね、移動中もどんどん行ってくれますね。ノンストップで遊べる。Y 長押しでもさっと変えられるんだ。回復は左か。体が資本、リペアキットでライフ回復。実績ですね、これは。今作が実績達成するとどうなるだろうね。グラップル装置。これも今作の新しい装置か。グラップル。RS？ ああ、できた。近接キーか。滑り降りる。いくぞー。うわー。キャホーい。ジャンプ中。あ、ジャンプ中にしゃがむことで、ストンピングができますね。これワンダーランドとかでもありましたが。ちなみに全体マップあるんですかね。時間止まらないのかな。ピンもさせる。マップシームレスになったということは、全部のマップは繋がるのかな。どうなんだろうね。あ、今長弾しましたね。クリティカルで。さらに、リロード。12回達成。これ開けられそうだけど、どうかな。壊したら、お宝。そこらかしこに。アイテムが落ちてますね。拾ってもいいし、拾わなくてもいい。まあ、今回はミニマップがなくなったことでね、自分の目でこう、探索して進む。そういう面白さが加わったんですね。お、あそこ行けるぞ。お宝。本数がこうやって、さっと飛び移ってね、身をかわしたりできるのかな。新しい武器だ。どんどん拾っていこう。スタートを押すとなんか、時間が一瞬止まるな。新しい銃。同じダイダロス。どれも性能異なりますね。で、報酬がもらえる？これなんだ？ご予約。あ、予約することで、もらえるアイテムか。さらに衣装。早速、着替えてみようか。いきなりなんかレジェンダリー武器もらったけど使えない。レベル30。これ使えそうだな。マリー1。レベル1から使える？エレメント詳細。2つついている。それと、スパークラーにメーカーのパーツと早速装備しよう。いいものもらったんだから。50レベルもあるぞ。ストレージデッキアップグレード。今まではお金を払ってね、弾の数が増やしていましたけれど、今作メニューから直接アクセスできるんだ。頭部。この2つだ。あーなんかいまいちだな、見た目。デフォルトにしよう。せっかくもらったけど。他にボディ。お、これなかなかかっこいいんじゃないの？それとスタイル。あ、色が変わるんだね。エージェント。これかっこいいな。しかし、やっぱりデフォルトがいいね。今んとこ。これの性能は、すげえ。強そう。現状ファイヤーモードだね。下を押すことで、ショックになる。雷系か。ファイヤーは生身に強いんでしたっけ？肉体系、獣とかね。で、ショックは敵のシールドですね。それを削るのに強い。おっと、やられた。助けて。そうだ。セカンド移動。ダウン中に敵を倒せば復活できると思いきや、次やられた。復活。ライフはあんまり回復しませんね。復活しても。あとはそうだね。腰ダメとエイムした時とでも、性能が異なることもありますね。武器によっては。
お店がありましたね。ガラクタを売却。ここで一発で売れるんだ。弾薬補充。うらー。すげえ強い。あ、やったー。すごいダメージだ。初めてのアクションスキルがアンロックされた。まずは報酬いただこう。こいつを落とした。初めてのグレネード？グレネードは何キーだ？ RB だ。グレネードの種類超多彩ですね。ボーダーランズは。このリペアキットも多分レアリティとかあるんだね。バフとか得られるのかな、そのうち。で、スキルだね。アクションスキル。3つのアクションスキルを使える。ただし装備できるのは1つまで。これはファミリア。使い魔を呼ぶのかな。これは化身。爆破する？ライフを全開。さらに発動中なんか使える。で、もう一つがデッドリンガー。この使い魔か。よし。化身にしよう。あとスキルポイント。これらを取ってもいいし。違うスキルツリーの取ってもいいんじゃないかな。ちょっとリロード速度はどんどん上げた方がいいでしょうね。このゲームは。もしくは単発を強化するため、一発の威力を上げるかですが。上を押すことで、ピンを打つ。おう、なんかスキャンしてあげると。ああ、経路を教えてくれんのかな。これ楽ちんだね。これは登れんの？あ、登れる。なんと、はしご代わりか。技使いましょう。おー、変身した。あ、なんだこれ。左手のこれは、どうやって使うの？これ持ってる武器に応じて、なんか性能変化すると言ってましたけどね。今回は、紫色でしたね。ここには、新しい武器。ストリクト連馬。なんだこれ。あ、チャージショット？おー、すげえ。貯められる。5段階まで。テスト飛行？グライドできんの？ジャンプ中に A でグライド？はい。おい、落ちた、落ちた。失敗した。ちょっとホバリングできんのかな？そんな感じですね。これなんかありますよね。捜索？ギアコアバッテリー、骨見海岸で、これを探してきてくれと。なるほど。受けていこう。達成すれば、なんかもらえそうだしね。ファストトラベルがありましたね。ここで。これが、ミッションエリアか。お。ああ、オープンエリアだ。来たー。確かに広いね。しかしここには一気に飛べないのかな。自分で向かうか。依頼ターゲット発見した？どこ？近づくと画面中央右のね、表示がどんどん増えていくのかな。あ、見つけた？こんなとこにあった。で、収集品とかアクティビティ、このエリア探索することでいろいろ見つかるんでしょうね。あれ？どっちできる？横 B でどっちだね。しゃがむボタン。これで5つ目だね。オーグメントがアンロック。アクションスキルに二次ボーナスを付与できる。これがオーグメント。左に装備できるんだね。フェーズ爆発の代わりにガイストウェーブ？フェーズ爆発ってなんだ？これか。こっちはヴァンパイア。なんか吸い取んのかな。こっちにしてみた。これ？メッセージが残されている。あ、まずあの上だな。あそこに行くにはどうしたらいいんだ？いけた。残りは、あんなとこにあった。これ2つ目か。よし、達成。達成したらまた戻んのかな。おー、やったー。お、この声は、リリスですね。で、先ほど目標達成したので、どれか容量上げられますね。バックパックにしようかな。まだ買える？あとは銃の弾増やすか。安いもの買っときましょう。緑色になったら達成したっていう表示ですね、これは。チェックマーク。あそこに行けって言われてる？もう一回こっちなんだよな。これ何ここ？これなんかあんの？あ、またボスが出てきた。どういうことだ？ランダムでなんかボスが出てくんの？なんだ。これが、なんか言ってた。サイロだかなんだか。サイロのバルーンを飛ばすと、ボルトの鍵のかけらの位置が明らかになる。なんだ。どこか飛んでるぞ。体が勝手に。どこ行くんだ？到着した。何だったんだ？ここまで飛ばされたけど。鍵がここらにあるっての？
そうは見えないけどね。立ち上がり。なんか見つけたっぽいよ。なんか聞こえるけどね。あった、これか。ボルトの伝説。これでポイントが得られましたと。さあ、本日はここまでですね。こちら気になる方はぜひ購入して遊んでみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。